皆さんこんにちは。彫刻師の山崎俊介と申します。今日は北条津の曳山に見る海の意匠と題してお話をいたします。曳山は海の神である北条津八幡宮の祭りの中で行われます。江戸時代に曳山を作った町の人々の多くは漁業や海鮮業など海に関わる仕事をしていました。江戸時代、海という自然を相手にした仕事は大変困難を伴うものでした。そのため海の神の祭りを盛大にすることで安全と幸福を祈りました。そして海の神へ捧げる祭りであるため、曳山にも海にゆかりのあるデザインが多く見られます。曳山の下から上に向かってそれぞれ紹介していきましょう。三日曽根の車輪の真上にあたる土台に波をあしらった彫刻が見えます。中町や宝土寺町の下山の欄間にも波の彫刻があります。このように曳山の最も下にあたる部分に波の模様をデザインしている理由として、曳山が海に浮かぶ山をイメージして作られた可能性を感じることができます。次に林方が入る下山周辺を見てみましょう。今夜町は下山の周囲を満幕で覆います。この満幕には波にツバメのデザインが刺繍されています。ツバメは渡り鳥として暖かい地方からやってくるため、初夏の訪れを示す目印として知られています。下山から上の部分にも海のデザインを見ることができます。こちらは三日曽根の投げ金具に見られる伊勢海老です。伊勢海老は延命長寿の象徴とされています。こちらは名護町の朱蓮金具です。波の模様が刻まれていますね。次に各町の守護神とされる王様と前人形を乗せる上山周辺を見てみましょう。王様の背面に立てる鏡板にも海のデザインが見られます。風神町では亀に乗った仙人、愛物町と南立町は潮の満ち引きを自由に操る不思議な玉にまつわる神話、荒谷町は大友のやかもちが名護の江を渡る鶴を歌に詠んだ光景を表現しています。曳山の最上部を飾る標識を出しとも呼びます。新町では海から取れる貝を使った楽器であるホラ貝を出しとしています。このほか法被にも波のデザインを入れている町があります。これは古新町、長徳寺、中町、東町の法被です。ここからは曳山の修理に欠かせない彫刻技術の実演を行います。今回は波にうさぎという題材を行います。波にうさぎというモチーフについてですけども、これは江戸時代に能の一節から爆発的に流行った模様やというふうに聞いています。竹生島という能の一節らしいんですけども、月の光が水面に映っている、その映っている様がウサギが飛んでいるようだと、月のウサギも同じように飛んでいるのでしょうかというような一節だったと思います。なかなか雅な話ですけども、ウサギっていうのは月の神様の使いとか、そういった意味合いもあるようです。吉祥門として縁起のいいもの、五穀豊穣とか子孫繁栄とか、そういったものの、象徴でもあると言われています。またこれは新湊の先輩から聞いた話なんですけども、暗い中そのチラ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 とこう光るウサギを見て、まるで自分の心の中に浮かぶ思い、その事象を見るようだと、上を見上げるとね、大然と輝く月がドーンと見えると、でその月にあなたは何を見ますか、見ますかっていうのは自分の心の内なんだよっていうお話を
感動的に聞いたことがあるんですけど、そういう、まあ、自分の解釈とかあってもすごくいいものだと思います。大事にしているものとか自分の夢とか、そういった気持ちを、まあ、内観するというんですかね、自分を見つめるとか、そういった意味にも使えるんじゃないかなと思いました。彫り物をするっていうのも感謝と祈り、まあ、この月にうさぎっていうのも先祖からの皆さんのその八坂への祈り感謝というものだと思うんですけども、まあ、我々彫刻師としてもそういう気持ちを持って彫刻に励んでいきたいと思っています。やっぱり思いがあっての彫刻だと思いますので、そこが大事なとこだなと最近特に強く思います。